前回のもるもるクイズは正解できたかな？1番はタヌキの耳、3番はハツカネズミの耳でした。ではクイズ。モルモットの生まれた時はどんな姿かな？1番毛が生えている状態、2番毛が生えていない状態、3番卵。さあどれでしょう？正解は1番の毛が生えている状態でした。70日間お母さんのお腹の中にいて、生まれた時の体重は約 100g だよ。これはおっぱいを飲んでいるモルベイビー。すぐに大人と一緒のご飯を食べるよ。2ヶ月くらいで子供を産むことができて、3ヶ月くらいで大人と同じ 1kg になるんだよ。またね。